きるためには足を止めなくちゃ。隣で君がつぶやいた。ほら、何気ない瞬間の何気ない哲学、僕の心に風が吹いた。変わり映えのない毎日と見慣れた街並みを僕らは退屈と言うけど、探してた幸せって思ってるより身近にあるもの、立ち止まれば見えてくる目の前には君の背中、ここから